広く流るる大井川、架かれる橋は虹と見え、汽車の行方の眺めには白線のごとき富士の峰、さやかに見ゆる中山も、昔を忍ぶ菊川も、東海一のトンネルと共に知らるる金谷町、金券義勇の町民は共同自治に身を固め、岩村役も神さびて、千代の守りの尊しや、朝な夕なに忠厚を、磨くに磨く学びやは、姿勢の教え現れて、月日とともに輝かん。